暑い。汗かいてる。おでこテコテコ。おでこテコテコ。そう、ここはケーキないね。パニーニが有名。ダラジータ、これじゃないの？その植物に侵食されてる場所じゃないの？ここでしょ。おしゃれや。ああいいね。じゃあ中で選ぼうか。すごいおしゃれ。ドンジョルノ。これも美味しそうだな。ミックスのチョコ。これはレモンだと思う。これ美味しそうだね。サケル。これがいいかも。これもめっちゃ美味しそう。でチーズを。うん、決定？そう、決定というの感じ。じゃあデチーゾとデチーゾと。クレーマーもそうだね、これね。シークレーマー。あーでもこれもさ、ロットリーのアリモーネもそうだね。レモンどうしよう。あーマカロンも捨てがたいね。このケーキも捨てがたくない？これ。美味しい。あーマカロンにしようかな。カフェにしよう。あーこれね。いやマカロンにしようかな。超うまそうだね。チェルソいいね。すごい有名よ。マカロン最高でしょ、絶対。マカロンここで食べたことない。じゃあいただきましょうか。チン。やばいね、これ地球が半分に割れたみたいな。アイスみたい。ね、あ、やばい、取れないスプーンが。すごい、めっちゃうまそう、これフィオレリーノ、フィオレリーニ、ね、これなんかキノコみたいになってるね。すごいな、すごい。料理だよ全部ね。超うまそう。超うまそう。アンチョビからこっちには肉チーズまで。ちょっと見てくるね。はーい、俺も入るわ。1826年、ビチェンザの犬が大好きな、あの犬同好会みたいな。すごいね、そんな本もあるんだ。犬についての詩を。すごい。
はい、植物園に来ました。1年ぶりかな。本当だよ、ここ超いい場所なんですよ。さあ、いざ出陣、行こうぜ。ここ結構ね、穴場スポットだと思うね。これブドウの木？ブドウだと思うね。ブドウついてないけど。ついてないけど、この季節じゃないから書いてない、ね。これブドウって書いてないじゃん。あ、あれだ。ポテンチ。ルッポロかも。そのビールを作るための。ポテンティラ。これはこっちね。あれ。あ。これがバラの実。バラだね、見て。本当だ。すごいね、植物の色ってこんなに鮮やかで美しいんだね。俺走りたい。ちょっとカメラ変わって。行くよ。いいよ。若いね。すごいよ。待って。じゃあ走ってあげよう。トンボ？あれ、交尾してるんだ。すごいね、交尾っていう言葉を知ってたんだね。何、絵だって言ってたり翻訳したりしてる。すげえ、コンビ中、コンビ中？違う。おお、室内庭園ですね、ここ。うわぁ、すごいっすね、ここ。まだいやー、なんか超近未来的。あ、見て、バナナ。これがバナナか。うん、知ってないね。上からスチームが出てきました。すごいね。いい眺めが見えてきたよ。この間メラノで観光した植物園の次にこれが一番大きいと思う。ここがね、規模的にって意味だよね。そう、少なくとも一番古いのは確かだね、イタリアで。あ、この植物園が。はい。あ、そうなんだ。昔パドバ大学が管轄してた。一番古いと思わなかった。蛇みたいに張ってるね。すごいよね、これ。ずっと地面にずっと沿って、あれなのかな、ね、成長するのかな。縦には伸びないのかな。伸びない。何を求めて這うんだろうね。水？
タラーン、キリン。超ゴージャスな場所じゃん。なんかあれが際立ってるよ。背景が綺麗だね。ね。すごいなんかこだわってるね。うん、これを頼みます。オールユーケンイート食べ放題ですね。24ユーロ。はい。あとはビールも頼みましょうか。久しぶりだね。ね。キリンは一番絞りよ。めっちゃいいやん。サラリーマン。いいねー。私服の時や。はい、手ジャックダメだから。あ、じゃあ私も入れましょうか。乾杯。チン、チン。ベルギービールに見える、なぜか。ファーストディッシュが来ました。なんだこれ、中何これ、卵？ウニ？うん、マヨネーズ？あー。何味？ちょっと辛いマヨネーズみたいな。第二陣、握りの盛り合わせ。こっちはちょっとマヨとかいっぱいかかってるフュージョン系ですね。もう一個はベーシックなやつですね。美味しそう。来ました。これは寿司の盛り合わせかな？うん。刺身も入ってる。これね、刺身も入ってるよね。すごい、美味しそう。ちょうどいいミックス。ました、餃子。見てみる？うん。多分ここのレストランで一番美味しいと思う。これは俺の。はい。真骨頂だと思う。あ、食べた？うん。海苔がしっかりしてるね。美味しい。いや、次何やるの？あのミリセントのクエストまだ終わってない。ミリセント、うん、女の人、あー、マレニアのお姉さんのやつ。お姉さんじゃないけど、まあ、ここからどこ行けばいいか。あの上じゃない。あ、こいつ出た、ほら。あー、腕がない人ね。そう、今ある。誰と戦うの？マレニアと一緒に。なんかいい匂いするね。どんな洗剤使った？洗剤というかデオドラント。デオドラントよ。すごいいい匂い。